ルンさんもありがとう。急にムズムズした。スノさんバラありがとう。じわじわ。今の10代最後のくしゃみだった。あんまり爪伸びてないんだけど、そう、この親指の爪が尖ってて切りたかったんだよね。深爪派なので切りまくる派なので